こんにちは、みーぱぱです。今日は主に、医療麻薬についてお話ししたいと思います。っていうのも、私が2019年の9月末ぐらいに、余命宣告されたっていう話はこの動画でもお話ししたと思うんですけど、この時から治療が始まり、痛み止めと一緒に医療麻薬も処方されました。っていうのも、もうその時は全身骨転移、今もありますが、全身骨転移でもひどくて、その痛みが本当に、ひどかったんですね。で、もう24時間痛みがないことはなくって、もう寝るのもできなかったし、もうとにかく痛みで泣き叫ぶ一日を過ごしていたので、それはもう痛み止めを飲んでうまくコントロールしようということで、痛み止めと医療麻薬を処方されました。で、まずじゃあ私がどんな処方されたかを紹介しようと思います。まず一つ目がロキソニン。これはもうよく一般的に皆さん目にすると思うんですけど、もう言わずと知れた痛み止めですね。で、だいたい3時間から6時間効果があるって言われてて、でも1回この1錠飲んだら、それに対して、そこから4時間、最低4時間は空けるようにって言われました。でも基本は6時間を空けてって言われて、飲んでました。で、このロキソニンに関しては結構副作用が強くて、飲みすぎたら、胃腸が荒れたりとか胃に穴が開くって結構あるみたいで、ムコスタっていう、胃薬を一緒に処方されて、このロキソニン1に対して、ムコスタ1を同時に飲んでいました。で、もう一つ痛み止め、カロナール。これもよく効くかなと思うんですけど、ロキソニンよりかは優しい痛み止めです。なので子供とかにも処方されるみたいですね。だいたいこれは2時間から6時間効くって言われてて、優しい分効きが甘いんですけど、その分副作用もほとんどない。あまりそういうのはさっきみたいに胃に穴が開くとかはまずないから、これはこのまま一つ1回飲む。とかもこれに関しては甘いから、その効きが甘いから2つ飲んでも大丈夫とは言われて、2つ飲むこともありました。でも基本は1飲むっていう感じです。医療麻薬、まず1つ目、このオキシコンチンっていう薬です。これは、どういったのかというと、1粒で12時間効くんですね。で、もう一つ飲んだら12時間なので、要はこの2つで、1日24時間効かす。なので1回飲んだら、今度11時間後効くのに1時間ぐらいかかるので、11時間後にこれを飲んで、要は24時間これが効くようにっていう目的で、処方された医療麻薬です。もう一つ、オキノーム。これも医療麻薬です。オキノームって言って、これは3時間、だいたい飲んだら3時間効くっていう薬で、粉のタイプです。本当に無味無臭で、ちょっとスッとした発火みたいな私は感じをしました。なのでまずいも美味しいもない、薬なのでそうなのかな。とにかく、普通に飲みやすく、この一つで3時間で、これは3時間後にまた飲んでも大丈夫。だいたい3時間に1つ飲むんだったらっていう感じで処方されたものです。で、これはさっきのこのオキシコンチンをベースに、そこで効きが甘い時とかはこれでプラスアルファ抑えるっていう感じで使っていました。私が処方された痛み止めや医療麻薬は4種類でした。なんでこんなお話を今回しようかと思ったかというと、私がその医療麻薬を処方されるって聞かされた時、結構ショックだったんですね。っていうのも、傍から見たら当たり前でも、そこまでいったらその医療麻薬ぐらい処方するべき。それだけ痛みがひどくて、この動画でも言ったように結構もう穴だらけで、骨がもう痛くないわけがないってお医者さんに言われて、もう飲んだ方がいいって言われて、処方されたんですけど、私の中での医療麻薬のイメージってすごい怖い、
もうそこまで来たかみたいな、とうとう私はもう医療麻薬を飲むほどに来たかっていうショックもあって、でそのなんかよく聞くのはモルヒネとか、そのさっき紹介したオキシコンチンとか、オキノームとかは結構そんなまだ弱いものみたいです。モルヒネはもっと強い、レベルで言うともう少し強い。何にせよ医療麻薬ってやっぱ言われたらちょっと怖いイメージが私はすごいあって、すごく抵抗がありました。でそもそも私は、痛み止めさえも飲むのにすごい抵抗があった人で、そのちょっと筋肉の痛みだって思ってたっていうのもあるんですけど、それとか以前に私は腫瘍がもう飛び出てた痛みでものすごい激痛があったんですね。だから骨の痛みが出る前にもうこの腫瘍の痛みがなんか説明難しいんですけど、言うとなんか鋭利なナイフで内側からもザクザク刺されてるのがもう5時間とかざらに続いたりとか、なのでもうずっと泣き叫んで、もう気狂って気失いそうになるぐらいの痛みを感じても私は我慢してたんですね。でこれはちょっと、突っ込みどころすごいこれもあるんですけど、なんで我慢してたかっていうと、薬飲んで、もう私は薬飲んだからって痛みは収まっても根本解決にならないし、それなのに副作用がある薬はやっぱりやったら飲みたくないっていうのですっごい我慢してたんですけど、治療するにあたって、たくさん医療従事者の方とか、会うようになって、訪問看護師さんの言葉をきっかけに私は飲もうって、痛み止めもちゃんと使おうって思えたんですけど、なんで飲みたくないのって聞かれて、ですごい体にも良くない副作用があるって言ったら、でも確かにそうだけど、その飲まないことによってストレスすごくない？それの方が今のミーポポさんにはやばいと思うよって、そんだけのストレスすごくよく耐えてきてるし、それって反対にそれもそれで良くないと思うって言われた時にすごい納得して、確かにと思って、もう24時間もう痛みに耐えてるって、なんか本当にただ痛みに耐えて一日が終わるって、なんか生きる希望さえも失ってしまうぐらいの辛さだったんですね。本当にそれを抱えてる方が確かによっぽどストレスすごいなっていうのは納得して、それで飲むようになりました。で、飲むって決めたんですけど、やっぱり私は薬自体がやっぱり好きではないのは変わらないので、できるのはやっぱ飲みたくないし、これを飲み続ける人生なんてもちろん考えてもいなかったんですけど、そこで、病院に通ってる通院先の看護師さんに言われた言葉があって、その時にミーポポさんみたいな状態でも痛み止めとか医療麻薬を減らせた人もいるから大丈夫って、励まされたんですね。で看護師さんはすごい励ましの意味で言ってくれたのはすごいわかるんですけど、私は薬を減らしたいじゃなくて、もうやめたい、ゆくゆくはやめたいって思って始めようと思ってるから、その励ましをされるぐらいなんだっていうのも、結構ちょっとショック。なんかやめれないと思われてるんだなって、やっぱりお医者さんとか看護師さんからしたら、ずっと私はもう痛みを抑えるしかなくて、やめれないイコール痛みがずっとあるっていう状態だから、抑えるしかないって思われてるっていうのは、やっぱり私はそんなの望んでないし、痛みがなく過ごせるようになりたいまたって思ってるから、希望的なようで私からしたら希望的ではなくって、でもその言葉を聞いた時に、だから私はもう痛みなくならないんだじゃなくって、私の中ではもう絶対痛みをなくして、また再び痛みがない生活を送るっていうのはもう決めてたので、もうその看護師さんとかお医者さんの言葉はキャンセルって私がよく使うんですけど、なんかもう忘れてしまう、その言葉自体もなくしてしまうっていうのも、その言葉がずっと私の体に残ってたらどうしても気持ちが引っ張られてしまったりする時があるから、一旦それはなくすっていうのも決めて、で私が見たい未来、私は絶対にまた痛みがなく過ごすっていう自分の姿を決めて、その薬を始める時
痛み止めも医療麻薬もやるけど絶対にもうなくすことを目標でもあるし、もう決定事項として始めました。聞いてびっくりしたのが、なんかこのロキソニンはよくなんか一般的だし結構手軽に飲める薬だと思うんですけど、私が怖がってたこのオキノームとかオキシコンチンとか医療麻薬よりよっぽどロキソニンの方が副作用が強いって言われました。っていうのも、これを飲みすぎたらさっき言ったように胃に穴が開いたりとか、胃腸が荒れたりとか結構よくある話らしくて、こっちの方がよっぽど副作用強くて、意外に医療麻薬って言われるこういうなんかオキノームとかオキシコンチンの方が害はない。あまりもちろん薬なので全くゼロではないんですけど、そのロキソニンとかに比べると軽いよっていうのは本当に言われました。じゃあどんな副作用があるかって、この医療麻薬にどんな副作用があるかって言ったら、人によってはですけど、ちょっとだるくなったり、あと眠気があったり、あと便秘とか、ちょっと吐き気がある人もいるのかな、そういう副作用があるみたいです。でも私が感じた副作用って言ったら、ちょっとだるいというか眠い感じぐらいで、便秘にもならなかったし、なんかそういう副作用がきついって感じるようなものは本当に何もなかったです。で、じゃあどういう風に私はこれを飲み始めて減らしていったかっていうお話をしたいと思います。まず、用途医療麻薬だけじゃなくて、その痛み止めも用途を踏まえてお話しすると、まず私の飲み方は24時間効くオキシコンチンを12時間12時間で1日効くように1日2回飲みました。でこれをベースにしたんですけど、私は正直もうその時本当に痛みがよほどきつかったのか、これ飲んだからって言って痛みが楽になるっていう感覚は正直感じなかったです。でも、それでも痛いぐらいなのでないよりはマシと思って、まずこれをベースには飲みました。でこれをベースに飲んで、さっき言ったように痛みのは効かない、痛いんですね。なので私の痛みって全身骨底の骨の痛みと、あと腫瘍の痛みがあって、ちょっと痛みの種類が違ったんですね。その慢性的な痛みはやっぱ骨底の方、ずーっとある骨の痛み、要は以前もちょっとお話ししたように、少し体ずらしたりとか、自分でこの服を伸ばすことさえもできないぐらい痛くて動けなかったので、そういう骨底の痛みはこのプラスオキノームを飲んで抑えました。で要はこれだと全身のそういう痛みをちょっと和らげる感じ、なんかぼやかす感じな感覚でした。で少しマシになる、もちろん綺麗さっぱりなくならなくてもないよりは全然マシでした。でこれを1日2、3とか3時間飲んで、少しまた痛いなって我慢できなくなったら飲む。ちょっと痛みはやっぱ基本は我慢する人でした。ただちょっともうやっぱり痛いなと思ったら飲む。でロキソニンは何に使ったかって言ったら、ロキソニンは腫瘍の痛みの時に使いました。腫瘍の痛みはナイフで刺すようなズキズキした痛みだったんですね。でそういうズキズキ系にはすごくよく効きました、ロキソニンが。なのでロキソニンはもう腫瘍が痛いってなった時に基本飲む、胃薬のモクスタと一緒に飲みました。でじゃあカロナール、これは余命宣告前後なんですけど、もう私の体も精神面も多分限界が来てて、もうちょっとしたストレスがかかるとすっごい高熱が出てたんですね。だから39度5とかで、それって風邪とかじゃなくってもうストレス性の熱なので、もう風邪とかのウイルス系だったら私は反対に熱出して治してしまえって思うタイプなんですけど、そのストレス性の熱はただただしんどい。それを看護師さんに言われて、カロナールだと解熱作用があるので、これでちょっと熱を抑えるっていう意味で、飲んでました。なので、これは回復とともにもう熱も出なくなっていたので、最初の方だけですね、飲むのは。って感じで、基本はこの飲み方で、実際どんな風に飲んでたか、
そのスケジュールどれぐらいの量を飲んでたかとか、正直言ったら10月頭から治療始まって、主に飲んでたのってその10月いっぱいから11月にかけてぐらいなんですけど、前も言ったように本当にちょっと死にかけの状態なので、記憶定かじゃなくってしんどくて字も書けないぐらいになってたので、代わりに母が書いてメモしてくれてたのを思い出したので、引っ張り出してきてこんなノート見つけたら、やっぱりちゃんとメモしてくれてて、こんな感じ、ノート見えるかな、こんな感じでメモしてくれてたんですけど、10月13日の日曜日 AM4 時にこのオキノームって医療麻薬を飲みました。でまた多分寝て、で朝の10時ぐらいに起きて、今度このオキシコンチン医療麻薬の24時間効かせるためのまず12時間分、1日の始まりにまず飲みました。で次4時、夕方の4時にまた多分痛くてオキノームをプラス飲みました。で次そのまま行って夜の10時に先ほどの、オキシコンチンもう一つ、今度12時間切れる前にまた飲みます。切れる前というかちょうど12時間後ですねにオキシコンチンもう一つ飲みました。でこの寝る前12時ぐらいにロキソニンを飲んで寝る。でこのロキソニンは寝る前には必ずもう飲んでました。塩の痛みにもってさっき言ってたと思うんですけど、痛みもちょっと全体的な痛みも和らぐ感じがしたので、ロキソニンがあるとまだ寝れたんですね。なのでロキソニンは飲むようにしてました。でこの日は夜中薬なしって、熱なし薬なしって書いてるんですけど、夜中に起きてこのオキノームを飲むこともありました。痛みで泣き叫んで起きてオキノームを飲むとか、本当にひどくて痛みが収まらなかった、もう6時間ぐらい経ってたら、寝てから6時間経ってたらこのロキソニンを飲むこともありました。そんな感じですね。で次の日はちょっと熱が出たりとかしてカロナールを飲んだりもしてます。10月の頭から飲んで、こんな感じで飲んで、基本はこれベース、この医療麻薬の24時間ベースに、オキノームで調整、医療麻薬のオキノームで調整で、ズキズキ系の痛みとかはロキソニンで、カロナールもうこさですね、胃薬一緒に飲んで、でこのカロナールは熱出た時だけ。ただもうカロナールはもう早々になくなりました。っていうのも熱がもう出なくなったからなくなって、でじゃあ次何を減らしたかって言ったら、私はもうさっき言ったように減らしていきたいと思ってたんで、減らせるもんなら少しずつでも減らしていってたんですね。でその次に減らしたのがこのオキシコンチンをまず一粒にしたりしました。一粒にしていけるなって思ったら全部なくす。で最後に残ったのがこのロキソニンとオキノームで、やっぱ腫瘍がこう回復とともにちっちゃくなっていくときに皮膚が引っ張られる感覚がすごく痛くて、グーってめちゃくちゃそれも痛かったんですね。その時にやっぱロキソニン飲んだりとか、あとやっぱ寝る前はちょっと飲んだり、でも少しずつこれも減らしていって、でやっぱりロキソニンよりオキノームの方が優しいので、最後に残ったのは多分これかな。これでちょっと調整した。この辺うまく使って少しずつ減らして、で、減らすって言ってもいきなり無理にバンって一気にやめるとかはしないようにして、少しずつ自分の体の痛みの声聞きながら、ちょっと減らしてみて、やっぱり痛いな無理だなと思ったらまたそこは飲む。でまたちょっとしていけるかなとまた減らしてみるっていう感じで、ゆっくり自分の体のペースに合わせて、でもそれでも確実に減らそうと思って減らしていって、今はおかげさまでもう飲んでません。もうこれかなり今久しぶりに見たぐらいで、多分もう12月とかちょっとその辺も記憶定かじゃないので断定はできないんですけど、もう結構早くに私は飲まなくなりました。だからだいたい多分11月半ばにはもうほぼほぼ今言ったようにだいぶ減らせてて、もう全く年明けてからは多分ほとんど飲んでないですね。なので無事薬はやめることもできて本当に感謝です。医療麻薬の
なんかついて、私の中ですごい勘違いっていうか先入観があって、怖いものとかなんか麻薬ってつくからすごく依存性もすごいあるんじゃないかなとか、そういうのが思ってお医者さんにも確認したんですね。そしたら最近の医療麻薬はすごく質が上がってて、もうそういう依存性の副作用ってほぼほぼまずないって言ってました。で実際私が飲んでも感じなかったです、それは。ただこれは痛み止めに関して医療麻薬に限らずらしいんですけど、やっぱりその依存っていうのは怖さから来る依存はあるって言ってました。だから痛みがもうあまりにも痛いから痛みが出るのが不安で飲む。その痛みが出る前に飲むのは別に悪いことじゃないけど、それが結構過剰にしてしまう人が結構いるみたいで、だからそのもう不安で飲まずにいられない。でそれでやめれないっていう意味の依存はやっぱりあるっていうのは聞きました。そこは、怖がらずにいようと思って、基本痛みを我慢してた人っていうのもあるのかもしれないけど、ちょっとは外の痛みではやっぱり飲むって決めてもなかなか飲まなくて、よく看護師さんとか訪問看護師さんが来た時に私が痛いとかってうなってて、痛み止め飲んだって聞かれて、いや飲んでないって言って、いや飲みなよみたいなこと言われて飲むっていうこともよくありました。それぐらい私はもう薬はもうできるだけやめていきたかったっていう意思もあったからかもしれないですけど、おかげさまで依存とかすることはなく、その副作用も大きく感じることはなく入れました。看護師さんとかに言わせると、私の状態でこの量で済んでるのはだいぶ少ないらしくて、やっぱり飲む人はもっともっと結構頻繁に、もう切れたらすぐ飲む、切れる前に飲むっていう人もやっぱ多いから、もっと飲んでる人は飲んでるって言ってました。でもその今回この痛み止めを飲むとか医療麻薬を使うってなった時に思ったのは、何でも、以前の私のように飲まないって言ってあまりにも QOL を下げてしまうのも危険っていうか、それはやっぱり私は今思ったらすごいストレスだったなって思います。っていうのも、その痛み止め飲んでなくてただ耐えてる時って本当に泣いて一日が終わってたんですけど、痛み止めをうまく使って痛みを和らげた時にちょっとした時間に DVD を見れたりとか、それだけでも心の精神面が全然違ったし、あと寝れる、痛み止め飲むことによって寝れることで回復にもつながれたような気がします。なので以前の私みたいにあまりにも堅くなになんか副作用があるからって言って避けるのも、それはそれで違ったストレスがあるように思うし、だからって言って過剰に痛み止めに頼らずに、やっぱりゆくゆくはやめていけるようにっていう風にもできたらいいなとは思うので、何でもやっぱ天秤にかけること、どっちも良し悪し、薬飲むも薬飲まないも良し悪しがあるものだと思うから、どっちかに偏らずに、入れたらいいなっていうのは、治療に関しても私はそうですけど、やっぱり偏るのは結構怖いなっていうのは改めて薬を通しても思ったことです。その医療麻薬に関しては結構私みたいに先入観を持って怖いイメージとか危ないイメージを持たれてる方って多いんじゃないかなって思ったので、ちょっとリポートみたいな形で私はこういう風に感じましたっていう話を今回させてもらいました。少しでも参考になれば幸いです。ではこんな感じでまた。いいことでした。バイバーイ。